だね、今日やったら B の方に来てもらって、はい、使い方の方でレクチャー。で、景品の方は強くまるプロボックスタクシードの配慮になります。さあ、なんと1、2、3、4、5。さあ、5個もうさちゃんあります。欲しい人、はーい、ちびっこ集まれ。さあ、5個あるからね。
す。